はい、皆さん、ボンジョルノブリーダーの中島とアシスタントのカエルです。よろしくお願いしまお願いす。します。このチャンネルはね、はい、グストイタリアチャンネルですよ。はい。ここのとこちょっとトマトやったりとかさ、なんか違うこともやってるから、まあ、あれいろいろね、社内的にもというか我々この YouTube チームとしていろいろ考えた結果いろいろやってるんですけど、はい、ちょっと瞑想がちですね、いつもね。そうですまあ、ね。瞑想しかしてないんですけど、はい、基本的には。いいところです。グストイタリアプロジェクトというのが社内にあって、はい。長いことその日本にイタリア野菜を普及して、はい。まあ、消費者の方、生産者の方、流通させる方、はい。まあ、皆さんに喜んでいただこうという思いで進めてきたわけなんですけど、はい。当然時田種苗ってほら種屋さんだから、はい。まあ、種を開発して商品にするのはまあ専門なんでね、はい。得意ですよ。うん。それだけじゃね、皆さんのお口までイタリア野菜が届かないわけですよ。そうですね。届かないです。皆さんを幸せにすることができない、うん。種だけでは。はい。ということで、はい。いろんな工夫をね、してきました。うんうんうん。その中の一つが、はい。まあ、この出荷袋はい。を時田種苗で作って皆さんに使っていただくというはい。ことですね。うん。で、まあ、イタリア野菜だけじゃなくて、これ鍋ちゃんネギとかさ、うん。トマトベリーの袋とかいろいはろあい。るんだけど、初めて見るものを直売所とかスーパーとかで販売されるときに、はい。まあ、袋何使っていいかわからないっていうお問い合わせ多かったんだよね。はい。で、なんか無地のものポッて使ってもさ、よくわかんないから、そこに、まあ、例えばレシピとかどういう野菜なんですよとかいう説明を入れて手に取っていただきやすいようなね、はい。FGO を時田種苗で作って、まあ、これ使ってもらえれば一番いいんじゃないかなっていうことで作ってきたのがこいつらですよ。はい。で、最初はね、もう全然我々も素人だから、なんか変な FG 作って失敗したりもしてたけど、最近はやっぱり精度も上がってきて、はい。それは15年以上やってりゃね。そうですね。でもこれイタリア野菜じゃないのも入ってま すね。こう、アーサイねとかね。はい。まあ、なかなかいいものがあるんじゃないかなと思いますので、生産される方の手助けになると思いますんで、ぜひね、はい。EC サイト。EC サイトの方か はら、い。ご購入いただいてね、使っていただければなというふうに考えて、今日はね、それを紹介しようと思うんですよ。はい。お願いします。お願いします。まずね、カリーノケール。はい。カリーノケールですが、こちらに4種類。遠いかな。こちらにね、はい。4種類ございますよ。カリーノケール。まあ、いろんな、こういうイタリア野菜に取り組んでくださるパートナーの方と相談しながら作ったりとか、はい。こちらの3枚はね、載ってる写真、カリーノケールの料理の写真が違うんだよね。はい、これちょっはケと。ールと豚肉のパワーサラダ。サラダはい。用途で使ってくださいっていうカリーノケールの袋。はい。サラダで食べるのがおすすめですって書いてあるんだよね。なるほど。で、次のは、緑鮮やか、炒めて美味しうん。い。炒め料理でどうですか、カリーノケール。なるほど。カリーノケール、ボリュームケールのお好み焼きと裏にも載ってるんだよ、これ。おお、表と裏で。緑いっぱいケール焼きそば。おお、美味しそう。美味しそう。載ってるやつ。はい。で、3つ目は、ちょっとシックに、はい。高級感あふれる感じで、うん。鍋だね。煮てどうですか？おしゃれな鍋ですね。で、裏は、おお、あ、美味しそう。これ、なんだっけ？ラーメンだっけ？え？ これ、こちらだから火を通す。はい。の3種類。まあ、デザイン、イメージちょっと変えながらね、はい。3つ用意してます。はい。で、もう一つ、こちらにあるカリーノケールの FG は、はい。これはね、生産者のご要望で作られたカリーノケールうー FG なんだけん。ど、バックシーラーが使えるようになってんだよね。こなるこ、ほど、糊なるがつほいてど。て、熱でここの封ができるようになっている生産者目線に立ったはいはい便は利なカリーノケール FG です。い。はい。なかなかかゆいところに手が届いてるでしょ。すごいですね。カリーノケールで4種類？裏面回せると6種類かな？そうそうそう。で、こういう品質のものをね、生産者の方が作るっていうのはなかなか大変だと思うんですけど、まあ、そこはもう時田種苗がね、はい。作りましたよ、頑張って。そうですね。これカラーでかなり写真も使われてるので。写真もこれ結構プロの方にお願いしたりうん。ね、したり、社内で得意な方が撮ったりとか、はい。まあ、いろいろ工夫しながらね、作ってるのはカリーノケール FG はい。ですね。カエル君どれ好きですか？デザイン？デザイン。鍋。それ今巡ってるやこつれでね、す。シックだよね。煮おしゃれ込みだよね。系。これいいよね。はい。食べたいのは焼きそばです。すごい、そうだよね。そうね。これやっぱこのバックシーラーついてるやつうん。は、
イタリアカラーだしね、この赤と緑と。そうですね、あの栽培する人、うん、農家さんからしたらこれが一番いいかもしれないです ね。そうなんだよね。っていうのがカリーノケールの FG ですね、はい、これ使っていただきたいなと思っています。はい、他におすすめといえばですね、うん、これ透明と黒いの、透明と黒いののカリフローレの FG です。はいはいはい、うん、でこれ透明と黒いの何が違うかというと、うん、売り場で高級感あるのはこっちだね。あ、黒い背景が黒、はい、でこの透明な方は、オーラパックっていう鮮度保持フィルムでできています、はい、ので、まあ、機能性がある、うんうん、長持ちさせることができる FG ね、うん、まあ、どっちを取るかっていう感じなんだけどね。そうですね、うん、ちょっとカリフローレあるから入れてみる。そうですね、ちょっとずっと後ろの方に映ってます。ここにあるので入れてみましょうか。カリフローレ、これもなんか上から入れた方がいいか下から入れた方がいいかっていうのをやりましたね。ね、いろいろ研究したよね。そうですね、で結論下から入れる。はい、だよね、下から。これあの定規、こうやってね、うん、こうやりまして、クリアファイルですね。クリアファイルでね入れまして、はい、抜きまして、はい、でここをテープで、テープも、はい、グストイタリアテープ。これ一番最初に作ったんじゃないですか。これ一番最初だったね。FG ちょっとよくわかんないからまずテープぐらい作っとくみたいな。そうですね。でね、このテープもいろいろあって、はい、これは裏話ですけど、はい、あの野菜がさ縛ってあるテープの色といえば紫です。でしょ、うん、あれなんで紫か知ってる？あの緑と合わせた時にコントラストが出るように。そうなんですよ。でやっぱそれをご存知の方は、はい、なんで黄色にしたん？黄色はダメだよ、なんかあの鮮度が悪く見えるから。あ、そうですね、っておっしゃる方もいたんですけど、はい、一周回って、はい、誰も今までやってなかったよね、これ新鮮だよねと。あ、でこのグストイタリアっていうロゴも入ってるんで、うん、これはこれでいいんじゃないっていうふうに褒めてくださる方もいて、うんうん、まあ今までこう変えずに来たんですね。来たんですね。お、綺麗じゃないですか。はい、こういう感じね。でブーケ状にね、うん、するとい、ね、はいはいはい、カリフローレだから、カリフローレだからいいでしょ、いいじゃないですか。これ美味しいし可愛いしブーケだし、ね、もう言うことない野菜だと思うんですけどね、はい、まあぜひこれもあの、まあ、スーパーで直売所で売るにはすごく高級感で手に取りやすいと思うんで、うん、白がよく映えますね、白と淡い緑が。そうね、鉄板料理はカリフローレの豚バラ肉巻き、うん、って書いてありますね、はい、まあ、何でも美味しいですよね。美味しいです、美味しいですね、使っていただければなというふうに思います。はい、カリフローレね。であとはこれも好評、あ、トローリウマナス、はい、ウマナスの FG ですよ。はい、でトローリウマナスって結構サイズが大きくなるナスでしょ、うん、だから FG 悩むんだってみんな。うーん、あの普通のナス、使われてるナスの FG ってあちっちゃいかもしれない。そうで、これだとこのでかいサイズで1個こうやって入るので、うんうんうん、非常になんていうか見栄えもね、そうですね、ちゃんと白が背景に、白ナスの白い部分が背景になった時に映える色を使って。そうなんです、まあ、なんか、まあ、ナスに刻印したみたいな感じ、これいいでしょ。サイズ感もちょうどいいんだよね、うん、これもねおすすめです。うーん、あの何でしたっけ、マチがついてるんですね。そう、マチ、マチ、うん、マチ、はい、マチ、マチ、うん、がついてる。でちゃんとあの湿気を抜く穴もねこうちゃんと開いてて、まあ、火災類ちゃんと考えられてならではっていう感じですね。はい、日本がいっぱい。あとはこれ、はい、ラディッキオなんですけど、うん、ラディッキオはね丸ごとで売ってもいいんですよ。はい、売ってもいいんですけど、やっぱりねちょっと高級感を持たすにはこういう FG 袋ね、うん、ありかなというふうに思います、うん、でこれねわざとちょっと小さめのサイズにしてあるんですよね、はいはい、大きいねしっかり 400g ぐらいになったらディッキョはそのままの形でキャベツみたいに売ってもらえればいいと思うんですけど、うん、もしくはこういうテープなんかでねくるっと一巻きして売ってもらうとかっていうのがありかなと思うんですけど、小さい
いまいちうまくできなかったけどこれ食べたら美味しいんだよねっていうラディッキョ結構出ちゃうでしょ。出ますね。そういう人向けに作ったちょっと小ぶり FG。 ベネチアとかちょうどいいんじゃないですか。ベネチアとかちょうどいい、本当拳ぐらいな感じね、はいはい、これがちょうどお入るっていうね。お、うん、ちょっとラディッキョ今ないんであるんですけどそうなんですよ。これもねおすすめです、はい、ちょっとそれあれですよね、特殊な形になりますよね。あ、そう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 、これってあのパットラスっていう、うん、なんかあの牛乳パックって言ったらあれですけど、そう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 、三角形のこう止めることができるんだよね、はい、バックシーラー で、うんうん、でこう止めればなんていうか開くときここを持ってこうバシッと開くことができるんで、これも機能性 FG なんですよね、うん、なかなかいいものを使ってるんです、うん、ここに物が入ってねこう止められればすごくいいでしょう。あのコンビニとかでさ枝豆とかでね、あるあるある最近ね出てますよね、はい、パットラス、うん、ラディッキョの赤紫に黄色はめっちゃいいです、ね、そうなんですよ、さすがカエル君、そこら辺に意識して作ったわけですよ、はい、いいでしょ、うん、であとはこれなんかもそうかな、だいぶ長いことこれもロングセラーだよね、はい、トマトベリーなんですが、これもここにマチがついてるんですよ、はい、そうですね、で開いてね、うん、こうやって入れると、はい、いうことで立つんですよね、スタンドバッ スタンドバッグこれもいいですね、うんうん、ぜひトマトベリーとかね、まあ、これもトマトベリーに書いてあるんでトマトベリーしか入らないですけど、はい、今トマトベリーオレンジもあってね、うんうん、あのこれオレンジ入れても差し色赤とオレンジでいいんじゃないでしょうか、うん、いいかもしれない、かわいい、うんうん、FG袋、これも他じゃなかなかこんなの売ってないんでね、そうです、うん、使ってください。病メーカーならではだと思うんですよね、うん、こういうパトラス使ってたり、うんうん、形をちょっと工夫してみたりとか、生産者の方がご自分で作るっていうとなかなかちょっとっていうものをそこで揃えております、うん、あと気になるのあるこの中で、あとあれだ、ワワサイ、ワワサイね、ワワサイベビー白菜、はい、でこれもいろいろストーリーあって、うん、このサイズに入るサイズまでをワワサイとしましょうねっていう思いもちょっとこもってるんですよね、うんうん、そうですね、このサイズですよ、だから本当牛乳パックぐらいのサイズに入るものはね、これを超えちゃうとちょっとワワサイ、ワワじゃなくなります、ワワじゃないわ、赤ちゃんって意味だからね、普通の白菜じゃんっていうことで、うん、そういう意味でもこの FG 袋にきっちり入れて同じサイズでね、小さいワワサイとして出荷してくださいっていう意味も込めた FG 袋ですね、はい、もう便利ですよ、これあるだけで全然ねイメージ変わりますから、ね、うん、高級感出ますから、うん、使っていただければなというふうに思います。なべちゃんは、なべちゃん売れてませんよね、なべちゃんはなべちゃんネギ、はい、期間限定って書いてあるけど、なべちゃんネギ冬に食べる野菜だから、うん、まあ、期間限定ってことでいいと思うんだよね、そうですね、ネギの FG 袋も実はあんまりないよね、いいのがね、そうですね、専用のはあまりないです、そう、これに、まあ、横にむき出しのネギがねバーって売られてる中で、うんうん、この袋になべちゃんネギポンと入ってね、はい、冬に置いてあったら買おうかなって思います、ね、買おうってなるよね、ちょっと高くてもこれだったらっていうふうに思うと思うので、うんうんうん、まあ、売り場持ってらっしゃる方、直売所なんか出荷されてる方は FG で売り上げを上げていくっていうね、そうですね、結構なんかスーパーさんとかでも普通のネギと鍋ちゃんを鍋コーナーにこう並べておいたりなります、うんうん、あるよね、結構見かける、そうそうそう、なのでいい野菜をねしっかり作ってもお客さんが手に取ってくれないと、うん、ね、寂しいので、うん、こういう FG なんかを使いながらやっていただければなというふうに思っています、はいはい、でね、うん、実際に手に入れてきましたよ、はい、FG に入った状態商品ね、うん、これはもう販売されてる状態のものを生産者の方から送っていただいたんですけど、はいはい、ちょっと FG だけお見せしてさ、はいはい、使ってねっていうのはあんまりだなと思って、こんな感じです。まずカリーノケール、はい、どうですか、こっちの FG はこの両面だから、そうですね、ボリューム感出ていいですね、いいよね、でこっちはこのちょっとブーケ状ね、なんかちょっと高級に見える、うんね、これ441番人気の FG ね、うん、まあ、この辺もサイズ感ちょっと違うけど、うんうん、手に取りやすい感じね、そうですね、あ、使いやすい量入ってますね、いいよね、これボリュームパック、キールのボリュームすごい、うん、なんか FG の雰囲気でどのスーパーで売ってるっていうのはなんかある気がする、あるよね、それなんか
多分あのどっちが正解とかじゃなくて、うん、ここの売り場だとこっちの方が売れるよ、こっちの方が売れるよ、ありそうだよね。イタリアンフェアやってんならその左側っていうんですかね、はい、です。ちょっと家庭的なら右側っていう感じね、はい、だから売り場でね選んでいただけるといいかなと思いますね、うん、あの FG 自体もこれ使おうかなあれ使おうかなって、はい、実際入ってるパッケージをこの種類並べてみるがあんまりないので、うん、面白いで、カリフローレ、おー、このブーケみたいに、これ2色のねアソートになってるやつですね、はい、綺麗でしょ、うん、面白い使い方いろいろ工夫次第でできると思うので、はい、これもねおすすめです。あの、うん、直売所で販売されるなら、うん、ものすごく目を引くし、うんうん、ね、お父さん日曜日しか料理しないお父さんが、うん、お父さん買っちゃおうかなこれみたいなね、はい、買ってくれると思うんで、 そうですね、こういう入れ方おすすめですね、うん、綺麗ですね、はい、うん、カリフローレ、はい、であとはトマトベリーのスタンドパックね、はい、こういう感じ、うん、でこれすごく重宝されるのが、うん、売り場でねこうカゴみたいなのに並べて入れられるんだよね。あ、なるほど、うん、だからあと売り場での存在感もあるし、うん、こう、うん、お客様が触った後もあんまりこう汚れないというか乱れないというか、うんうん、それも重宝してるみたいだね、スタンドバッグ、これもなかなかいいよね、うん、最近ほら多くないこういう売り方してる果物とかさ、 ありますね、こういうスタンドバッグ、溶け出し病だいぶ最先端でもう10年ぐらいこれやってるんだけど、15年ぐらい前にやっと時代が追いついたからみたいな感じで早く行き過ぎちゃったうん、スタンドバッグこれもいいですね。であとはフラガールのシールを使った例ですね、うん、このパック自体はよくあるホームセンターとかでも売ってるようなパックなんだけど、はい、うんうん、それに入れてシールをポッと貼るだけで分かりやすいですね、いいよね、はい、あんま、うん、あんま、スナック感覚で食べられますよね。これはうまいね。これはすごい甘い。びっくりするぐらい甘い。出ちゃったけど。すみません。あんま。はい。というわけでね、思わず私も食べてしまうぐらい魅力的な商品にこうやって仕上がりますので、はい、ぜひ徳田志郎の FG ね。はい、ご利用いただければなというふうに思います。はい、カエル君からもお願いしてください。はい、お願いしますいやでも本当に売り場に合わせて使っていただけたら、うん、なんか売れ行き、うん、物の動き方も変わりそうだなと。そうなんですよ、結局ね生産者さんもそうだし消費者の方にも喜んでもらいたくて作ってるものですので、はい、まあ、もっといいデザインあるだろうってね、ご自分で作っていただくのが一番いいんですけど、うん、もしそういうのが思いつかねえな、まあ、使ってみようかなっていう思いがあるなら、ぜひ、はい、使って試してみていただければなというふうに思っております、はい、それではまた次回の動画も楽しみにしてください。はい、チャオチャオ。